この番組はスターチャイルドレーベルでおなじみのキングレコードの提供でお送りいたします。好評放映中、爆裂ハンターテレビシリーズ、古本慎之介と林原めぐみが歌うオープニングテーマ What's Up Guy、 奥井雅美&辰巳の歌うエンディングテーマ Mask、 そしてこの2曲のカップリング CD3 枚ただいま絶賛発売中。1週間のご無沙汰いかがお過ごしだったでしょうか。もう11月になっちゃって、またちょっとまあね、寒い方の方ではすっかり紅葉も始まっているでしょうし、まだ東京近辺というか関東近辺はちらほらという感じなんですけど、11月はもしかしたらちょこっと休み取れるかもしれないかもしれないって感じでですね、温泉に行きたい温泉に行きたいと思っている林原ですが、皆さんの周りはいかがでございましょう。いやね、赤い葉っぱ黄色い葉っぱ見に行きたいよ。神奈川県横浜市ペンネームサイババのおじさんから、早口言葉の挑戦状、すごい変なイラストとともにいただきました。社長ちょっと女装これを3回言ってみたいと思います。せーの、社長ちょっと女装、社長ちょっと女装、社長ちょっと女装。なんだ今のは伊原くんスライドしましたね。まあ許しましょう。でちょっとですね、ゲストの人にも言っていただきたいと思います。どうぞ、はい、せーの、社長ちょっと女装、社長ちょっと女装、社長ちょっと女装、女装。あ、できませんでした。すいません。あ、女の子に甘い伊原くんですということですが、本日はですね、10月の25日にセカンドアルバムヘブンリーを発売したということでですね、鈴木まさみちゃんが遊びに来てくれました。どうもこんばんは。こんばんは、よろしく。ついついマジンマジンと言ってしまいそうになるんですけどね。今回、前回は、曲数もうちょっと少なかったんじゃなかった？はい、5曲でした。5曲だったのが。はい、アルバムで。ええ。今回は10曲で。10曲で。ですね、はい。よかったね、うん。いつ頃から制作には入ってたんですか？もう7月には終わってました。あ、7月いっぱいぐらいで。はい。あ、じゃあ夏、暑い時にはもう。そうですね。発売を待つばかりだったの。はい。すごい、なんてこうスムーズな制作状況だったんでしょう。見習いたいもんです、キングレコードいつも切羽詰まるんです、うちこの会社は。だってでね、ブックレットでいろんなマジンちゃんも、はい、ついてるんですけれども、この衣装なんかはスタイリストさんと相談しながらですか？そうですね、はい、うん、スタイリストさんにほとんど考えていただいて、でも、うん、自分もどういうのが着たいかとか、うんうん、まあ、聞いていただいてですけど、うん、ね、今回ですね、お便りもいただいてるんですけど、愛知県のペンネームのび太の誕生日さん、めぐみさん、まさみさん、こんばんは。さて、先ほど発売されたまさみさんのアルバムヘブンリーでは、いわゆるチャチャファミリーの方々に詩を作ってもらっていますが、その中のまさみさん自身一番重みを感じた言葉は何でしたかということで、実は、はい、まあもちろんまさみちゃんもね、まあいいや、まじんちゃんもだって作詞、並木のり子ちゃんと一緒にダブルで作詞してるし、はい、富永美奈ちゃんでしょ、はい、それから三田裕二さん、はい、それからあとは松野大輝さん、はい、それから日高のり子さんと、そう、それぞれにこう1曲ずつ、はい、なんかすごく嬉しいね。そうですね、うん、はい、嬉しかったです、うん、あったかいというか、はい、守られてるってんじゃないんだけど、大事にされてるというか、うん、どの言葉、まあそれぞれの人たちにそれぞれのメッセージがあると思うんですけど、うん、はい、個人的にはそうですね、うん、富永美奈さんが作詞してくださった曲が、うん、なるようになるなんですけれども、うん、まあそれを心に生きていこうかなとその詩を見た時に思いましたなるようになる、はあ、でもそれは大事なことだよねそうですね、うん、はい、そう、こういう仕事って特にそういうことを感じる瞬間ってあると思うんだけどさ、はい、頑張ったからって必ずしもこううまくいくわけじゃなくて、そんなに頑張んなかったんだけどなんかうまくいっちゃいましたってこともあったりするじゃない、はい、それがちょっと矛盾っちゃ矛盾なんだけどさ、勉強した分だけ何か結果が出るっていうものでもなくて、なるようになる、そうです、なるようにしかならないっていうのもあるしね、なるほど。続いてですね、茨城県のペンネーム戦闘用自動販売機さんから、まあ、今まさみちゃんいろいろテレビシリーズでも活躍中ですが、 H2 で、はい、古賀遥香ちゃんという
やる役をやってると思うんですけど、はい、彼女についてどんなことでもいいです一言っていうふうにいただいてるんですけどね。見習いたいと思います。どういう部分を？なんかはい、もう本当に全然なんか気持ちは喋らないけれども、うん、なんて言うんでしょう、みんなのことをちゃんと考えている心の広い女の子だなとなんとなく思うので、その辺を見習いたいなと見習いたい思いました。自分はその辺が少し、そうですね、そうかな、頑張ります。いや頑張ってそんなこともないと思うんだけど。あと、まさみさんはアフレコの時に多彩なアクションを披露しながらセリフを言うと聞いたことがあるのですが、一体どんなアクションをするのですか？それを意識的にやっているのですか？それとも病気ですか？それはしけだな君は。そう動くよね。なんか自分ではそんなに思わないんですけど、うん、なんか以前というかこの間客観的に私が見れるチャンスがありまして、うん、ビデオじゃないテレビでちょっと流れたやつなんですけど、ああ動いてるなと思って危ないなって、うん、気をつけないとなって思います。でも私すごいいいことだと思うけどね。要するにその私はほら一緒にやってるのはさ、はい、なんだっけスレイヤーズの、あの子だけなんですけれども、はい、正義のセリフを言う時があるじゃない。その時に本当にこう拳を握りしめてこう正義を語ってるのよ。後ろから見てるとさ、すんごい笑えるっていうか、でその役とオーバーラップしてるんだよね、アメリアね。あ、そうですね、なんか、うん、キャラクターがやってるポーズをついついそうそうそう、なんかやってしまってるかもしれない。そうで、アメリアが、うん、あんまり飛べないんだけど、トーとか言って飛ぶじゃん、はい、そうするとちゃんとマジンちゃんあれだよね、ウルトラマンみたいにフォーって手を上げてんのよ。飛んでる飛んでるって、まさみ飛んでるぞみたいなね。あ、気をつけなきゃ、意識してなかった。でもね、一つ忠告をすると、前後には動かしていいと思うんですよ、はい、左右に動かすと隣の人にぶつかるので気をつけた方がいいと思います。わかりました。前と後ろと上にはいくらでも手を上げていいと思うんだけど、はい、横はまずいって感じ。わかりました。いやこれはね、一度みんなにも見せてあげたいぐらい。でもシンクロしてていいことだと思うよ。役になりきってるなって感じ、うん、であとその4でですね、その3か、最近自分の中だけで大流行していることまたはものなどありますかという質問。そうですね、私この間風邪をひいてしまいまして、うんうん、外にちょっと出られなかったんですよ、私、うん、一人で住んでるので、うんうん、それで買いだめして、うん、それからずっとお料理はしてなかったんですけど、うん、お料理をしたんです、うん、外出れないので、うんうん、それからちょっと料理に凝ってるというか。素晴らしい。最近何を？最近はほうれん草と、うん、あとハムと、うん、卵と炒めたやつを作ったつもりだったんですけど、小松菜と間違えてたんです。ほうれん草基本だね。この間気づきました。ちょっと苦かった。そう、なんか食べても気づかなかったんですよ。最近のはね、人参も人参らしくなかったり、トマトもトマトらしくなかったりするからね、はいはい、うん。で風邪ひきながらゲホゲホ自分で作りました。なんてかわいそうな。でも元気になったようで、はい、よかったね。元気になりました。うん、今日でちゅうか、でこの辺で曲いってみたいと思いますが、はい、まあね、さっきみーなちゃんのなるようになるとかもいろいろ聞いたんですけれども、今回はおかけする曲は、これは誰が作詞している曲かな？私と並木のり子ちゃんが、うん、はい、2人で作詞をしている曲です、はい、じゃあヘブンリーの中から早速聴きましょう。鈴木まさみちゃんで Kiss My Hand to Heaven。小さな国の冒険者
間を感じるような温かい歌ね、すごい可愛くてちゃんとなんかブックレットがそれに対応して、うん、そういう雰囲気になっていてすごい可愛いと思います。ヘブンリーで発売中ですのでね、ぜひぜひ皆さんよろしくね。こんなんありますけどっていう、実はこうコーナーをやってるんですけど、群馬県のペンネームサンデーアフタヌーンさんからいただきました。皆さんこんにちは。上の切り抜きを見てください。まつげ眉毛を太くする薬太くしてどうなるんですかね。眉毛が濃くなって魅力的になるんでしょうかね。皆さん必要ありませんでしょということで言われたんですけど、ここに写真が書いてあるんだよね、はい、ダーパオまつげ成長炎、本当だ、ダーパオ脳面炎、これ脳面炎って眉ね、はい、っていうのが、これヨーロッパ市場への輸出品として開発された高級化粧品、世界でも数少ない、数少ないだろうね数少ない眉毛と眉毛まつ毛を濃くする育毛剤1日2、3回ブラシでつけるだけで太く長く適当なカールを持った美しい目を作りますだって6周年と、これ一応6年間作ってたんでしょうか。6周年特別価格3500円、世には摩訶不思議なものがたくさんあります。これからもたくさん お寄せくださいさあ CM の後は熱血電波クラブゴーストスイーパー三上お送りいたします。こんな近くにいるのに手を伸ばせば届く。オリジナルビデオアニメシリーズが12月6日から発売される赤ずきんちゃちゃのテーマソング願いは一つ、松浦由紀のボーカルでただいま絶賛発売中。ラジオドラマゴーストスイーパー三上極楽大作戦、東京怪獣大戦争アクト1作戦開始。湾岸再開発が進むここ東京湾のとある一角で平穏な日常が今破られようとしていた。地震か、大きいぞ。このように湾岸再開発を妨害する謎の巨大怪物による被害が相次いでおりまして、そこで三上さんに怪物退治をお願いしたいと。私に依頼する以上それ相応のギャラをいただきますわよ。その点につきましては三上さんのいいねで構いません。ラッキー、いくら請求しよっかな。都知事さん、この人にそんなこと言ったら遠慮なしに国家予算の100万倍くらいの金額ふっかけられて骨の髄までしゃぶり尽くされた上に結局その責任を取る羽目になって一族全員路頭に迷ってのたれ死ぬという悲惨な結末を迎えることになりますよ。いいんですか？横島、あんたは黙ってなさい。ただ何しろ相手は身長15メートルを超える巨大な怪物、もしもの場合を考えて強力な助っ人を用意いたしました。強力な助っ人？入りたまえ。失礼します。紹介しましょう、自衛隊設立地球防衛軍の隊長殿です。地球防衛軍？この日本にそんなもんがあんのか？なんだか漫画みたいですね。闇に隠れた秘密組織だからな、一般民間人の君たちが我々の存在を知らぬのも無理はない。宇宙からの侵略者に颯爽と立ち向かい、怪物怪獣たちには容赦ない鉄拳を浴びて地球を狙う悪に完全と挑む正義の味方、これが我々地球防衛軍だ。残念ですけど化け物大使なら私の知り合いにうってつけのが2名ほどいますの、別に助っ人はいりませんわ。そんな殺生な、地球防衛軍の結成から苦節20年、地球を狙う宇宙人はおろか怪獣の類にも出会ったこともなく、自衛隊内では税金泥棒と呼ばれ蔑まれ、何度も悔し涙で枕を濡らしてきたこの私に巡ってきた最大最高究極のこのチャンスを奪い取ろうというのですか。地球防衛軍ってつまりは自衛隊の中の特撮マニアグループみたいなもんなんだな。臨時ニュースです。
ただいま東京湾日の出桟橋で怪物が暴れ回っております。付近の住民は直ちに避難してください。怪物め、現れおったか。こうしちゃいられないわ。横島君、おきぬちゃん、行くわよ。はい。なんの、我々地球防衛軍も負けていられないぞ。出動だ。三上さん、怪物の正体の見当はついてるんですか。さあ、身長が15メートルってことだけじゃ何とも言えないわ。念のために携帯電話でカオスとメイクを呼び出しておいた方が良さそうね。そんなに大きな怪物ならマリアさんと式神の力が必要ですものね。知らないけれど、ちょっと悪さが過ぎたみたいね。このゴーストスイーパー三上玲子が極楽へ行かせてあげるわ。ゴーストスイーパーだと。海を汚す愚かな人間どもに味方するか。ならば貴様も許さんぞ。おっと、なんとゴーストスイーパーと名乗る女性が怪物の前に立ちはだかりました。ヘッドに一つ目の怪物、正体は海坊主のようね。海坊主ですか。私も初めて見たけど、こんなにでかいとは思いもよらなかったわ。15メートル以上あるんじゃないかしら。なーに、でかいといえば三上さんの父のでかさも負けていませんよ。何しろ両手で包み込んでも指の間からこぼれ落ちてしまうくらい意味もなくタワワに実ってますからね。意味もなく実ってて悪かったわね。待て待て待て。あら、あれは地球防衛軍の隊長さんじゃないですか。地球を守るのは私の仕事。三上殿、助け立ちしますぞ。別にあんたの助けなんかいらないわよ。そんなこと言わずに手伝わせてくれたら、マニアの間で超名高い1954年に公開されたかの有名な怪獣映画の幻のプレスシートを涙を飲んでプレゼントするから。いらないわよそんなもん。うっさいわね。浜札でも食らっておとなしくなさい。あら、やたらとあっけないわね。そんな、地球防衛軍設立苦節20年、やっと活躍できると思ったのに、これじゃあ私は何のために出てきたのかわからないではないか。見てください、海坊主の体がどんどん小さくなっていきますよ。説明しよう。実は海坊主の正体は幼稚園児ほどの子供だったのである。正体がこんな子供だとは。海坊主って本当に坊主だったんですね。この内出の小槌で巨大化してたんだわ。内出の小槌って一寸法師のお話に出てくるあれですよね。こりゃ内出の小槌つよりも単なるおもちゃのハンマーなのでは。何を言ってやがる。お前が本気にならざるを得ないほど大暴れするからだろうが、このクソガキ。何そんだよ。決まってんだろ。霊長類の王様、万物の王者、地球の支配者たる天下の人間様に散々危害を加えた罪、きっちりその体で償ってもらおうってんだよ。僕をいじめるとパパが放っておかないんだからな。後悔することになるぞ。悪いクソガキを反省させるにゃら、体罰が一番なんだよ。大体何がペペが振って受けないんだくらいね。どういう育てが来てんだか、親の面が見てみたいもんだね。どうせ父親もあんたに負けず劣らず弱っちいんでしょ。それならパパパパーンと大
退治してまた都知事に法外なギャラをふっかけてやるまでよ。いいのか、こんな奴らが地球の平和を守ってていいのか。面目ありません。地震、それもすごく大きいわ。監督庵野秀明が送るこの秋テレビシリーズ最大の超話題作、新世紀エヴァンゲリオン。オープニングテーマ残酷な天使のテーゼ、エンディングテーマフライミートゥーザムーン、そしてこの2曲のカップリング CD3 枚ただいま絶賛発売中。キラということで、古本慎之介くんと林原の寄せ書き選手指導選手です。東京都ペンネームシャイニングボーイさん、東京都佐久間よしみちゃん、千葉県の、高松しおちゃん、福岡県ペンネームあーめぐみ様、熊本市のペンネームドラえもんくんです。松井涼子さんの SF なんてこったい3名様、函館市ペンネーム水木亮さん、埼玉県倉田和文さん、千葉県ペンネームなんてこったいさん、以上3名様になります。今週はですね、まさみちゃんリナアンダーメリアということでもありましょうか、鈴木まさみとまさみちゃんと林原めぐみの、寄せ書き選手をプレゼントしますので、いつもの宛先までご応募ください。それから再生言ってきたんですけど、香港土産、これ言うの忘れてました。香港土産、一応キーホルダーと絵はがきを買ってきておりますので、それが欲しい方もですね、香港土産を送る係でどんどんご応募ください。来週前半 DJ、 後半は熱血電波クラブラジオドラマゴーストスイーパー三上をお送りいたします。なんか11月の6日にですね、赤ずきんちゃちゃ の OVA も発売される、あ、12月6日ですね、ごめんなさい、12月6日に発売するということなんですけど、これはテレビとはまたちょっと違う話なんですか。はい、そうですね、ビデオにしか出てこないオリジナルのキャラクターというか、原作にはいるんですけれども、うんうん、ポピーくんという男の子が出てきて、うん、その子がいろいろとやるというか、なんというか、なるほど、はい、ぜひチャチャファンの方、12月までちょっと長いですけど待っててください。さて、まさみちゃんの方からチラリとお知らせがあるそうな、はい、そうですね、2月の来年なんですけれども、ほうほう、2月の3日と4日に私コンサートをまたやることになりまして、ほうほう、でですね、それが博品館劇場でやるんですけれども、銀座のですね、はい、でチケットの方は12月1日からピアで発売になるので、そちらの方を、はい、もしくはフリーアトムの事務所の方にお問い合わせくださいと、はい、じゃあこれは
鈴木まさみコンサートヘブンリーに行きたいですって言うとチケットピアで買えると、はい、いうことですのでね、はい、ぜひぜひ動いてるまさみちゃんを見たいとこの2月3日2月が来年のスケジュール帳までも抑えないといけなくなっちゃいましたけども楽しみにしていてください。じゃあ電波私物化クラブ何枚かお付き合いください。つくば市ペンネームマンボウのお友達苦労してる自分が情けない、マンボウ君早く良くなってバイクに乗ってる元気な姿を見せてくれということでお大事にね。続いて、はい、長野県にお住まいのペンネーム MM さんからです、はい、おじいさん退院おめでとう、長い入院生活でしたね、うん、これからも元気で長生きしてください、うん、長生きしてください。長野市緑区ペンネーム伊藤龍君、花々しく入学祝いの図書券で残らずエッチな本を買いまくり、毒々しく真っ赤に燃え熱く燃える青春を謳歌して人々に見せつけるウルトラウヤフコモノの S 君タラタラっていうことでどういうことなんでしょうね、自分のことでしょうか。続いて、はい、愛知県にお住まいの、うん、ペンネームセパオさんからです、はい、シュリちゃんお誕生日プレゼントに大きなペンギンのぬいぐるみありがとう、うん、ペンペンと名付けました、はい、いつもベッドの上でゴロゴロしてるよ、ペンペンはそれじゃあこれからはペンペンはそれじゃあこれからはちゃんとブギーナイト聞くんだぞ、うん、ありがとう、はい、福岡市のですねこれ麻生くんめぐみさん聞きたいの、スターチャイルドとキングレコードは同じ会社なんですか、それとも別の会社なんですかこれキングレコードの中にあるレーベルのことですね、キングレコードの中にあるスターチャイルドという部署のことです、わかりましたか。ということで今日のゲスト、鈴木まさみちゃんともいるぞ、お相手林原めぐみでした。来週も絶対強げん、おやすみ、バイバイ。この番組はスターチャイルドレーベルでおなじみのキングレコードの提供でお送りいたしました。